さん、こんにちは。はい、こんにちは。クイさん、すみません。私のお車にこんな紙が貼ってあったんですが、この漢字は何と読むんですか？仲裁なんです。仲裁犯。どういう意味ですか？止めてはいけない場所に車を止めたという意味で、どこに止めたんですか？駅の前です。雑誌を買いに行って10分だけ。駅の前だったら10分でもダメでしょ？そうですか。罰金を払わなければなりませんか1万5000円払わないといけません。1万5000円ですか？雑誌は300円だったんですけど、これから警察に連絡するところです。